チピッチチャップチャップランランラン白秋さん白秋さん油断も隙もありゃしない美しいものには触れたくなる痛っあなたの詩に私の音楽を乗せたいんです音楽を乗せることであなたの詩はもっと豊かになる下品な曲など下品な曲とは何だ白秋さんが逮捕されたこんなデコボコの二人から100年も歌い継がれる童謡が生まれたこの道はいつか来た道やったそうだよ君の詩と僕の音楽で傷ついた人々の心を癒す歌がきっとできるはずだ今二人が生きていたらどんな歌が生まれるだろうこの道